お宝発見。会えるかな。それ、おとなしく下僕になんなさい。失敗。なんで？なんでなのよ。勇者の時も失敗してましたし、シュシュの能力も万能じゃないんですね。そんなことないわよ。ちょっと調子が悪いだけだもん。いけませんね。早くも世界征服に決心号がたまりました。このままじゃ私も困りますし。うん、こういうのは直接下僕経験者に聞くのが一番ですね。下僕経験者って僕っすか？決まってます。で、そもそも下僕になるってどういう感じなんですか？そりゃシュシュ様が好きで好きでたまらないっていうか。で、何を言わせるんすか？恥ずかしい。好きだから下僕になったんですか？それとも下僕になってから好きになったんですか？だからそんな恥ずかしいことを。答えてください。重要なことですよ。最初に会った時に可愛いなって思ったっす。で、そのまま下僕に。ふむ、ということは、ふむむ、つまりシュシュ、これは私の予想ですけど。ん？何を？シュシュの下僕化能力はシュシュを可愛いと思う相手じゃないと通じないんじゃないでしょうか。なんですって？そして、シュシュを可愛いと思うのはせいぜい同年代か特殊な趣味の持ち主くらい。そんなことないわよ。世の中の9割は私を可愛いと思うはずだわ。現実から目をそらしちゃダメですよ。しかしそうだとすると、ああ、終わりました。私の世界征服。シュシュ様が可愛いのは間違いないっすけど、人の趣味は多種多様っすからね。こればっかりは。素直に認めるのは尺だけど。だったら誰から見ても可愛いと思われればいいんでしょ？限界がありますよ。化粧や服装である程度頑張れても、胸のサイズとかは絶望的に。そんなの、こうすれば解決じゃない。え、シュシュ様、何を。少なくともあなたよりは大きいわよ、アレックス。シュシュ、なんですか？当たり前のことを聞かないでほしいわね。ね、でかいのが好きなやつは今の姿でイチコロよ。いや、何をさも当然のように話してるんすか。つまりシュシュは変身できるんですか？あたらはできないの？できるわけないじゃないですか。おかしいです。どういう体の構造してるんですか？何言ってんのかわからない。ああ、そうか。アンテラは弱いから2つか3つしか変身できないってことね。1つもできないっすよ。普通の人は、いや、私は人じゃないですけど、とにかく変身できないんです。そうなの？人間って不便なのね。なんか自分の中の常識が音を立てて崩れていくっす。この子と付き合うには普通でいたらダメなのかもしれませんね。ところで、2つか3つとか言ってましたけど、シュシュはもっと変身できるってことですか？当然よ。なんだって絶対神なんだから。普
通のやつらとは桁が違うわ。7つ変身できるわよ。桁は変わってないってツッコミは薄いっすかね。今さらそんな細かいとこツッコんでも意味ないですね。そっかそっか、まだあんたたちには見せてなかったもんね。せっかくだし全部見せてあげる。よっか。ごめんなさい、この姿だと気が弱くなっちゃいまして。こうやって見せてあげるのは今回だけなんだからね。走り回ったり暴れたりしたいときはこの格好が一番かな。この姿では初めてになりますね。以後お見知りおきよ。なんかね、この姿してるとぽやぽやするの。はい、おしまい。どうだった？今のは全部シュシュ様？とても同一人物とは思えないです。これだけあれば誰かが勇者の好みにはまるでしょ。さあ行きましょう。次に会った時はあいつの年貢の納め時よ。すごいっす、さすがシュシュ様。僕一生ついていくっす。でしょうか。ピュッピュッ。お宝発見！